俺は勘違いしていた。お前はクラスメートの多くから尊敬を集める人格者だと思ってきた。でもそうじゃない。できもしないことを体現して語るだけの薄っぺらい無能な生徒、それが平田陽介、お前なんだ。いつまで夢見てるつもりだ。それが君の本性なのかな。恐ろしく容赦ない冷たい言葉だ。